スイカなどの IC カードをご利用のお客様はあらかじめ
かじめ駅の券売機などでご乗車前のチャージにご協力をお願いいたします。次止まります。車内事故防止のため扉が開くまでそのままでお待ちください。お待ちください。お捕まりください。次は武蔵野市役所前、武蔵野市役所前、入り口付近は大変混み合いますので、できるだけ後ろへとお進み願います。次止まります。車内事故防止のため扉が開くまでそのままでお待ちください。私の市役所です。発車します。お捕まりください。次は緑城住宅、神奈川に優しい医療と訪問診療の武蔵野洋和会病院前、緑城住宅、人工透析と皮膚科診療の桜並木クリニック前、降りの際はバスが止まってからお立ちください。お捕まりください。次は緑町1丁目、緑町1丁目、市民、企業、基地検診が西日本診療所へ。次止まります。車内事故防止のため扉が開くまでそのままでお待ちください。緑町1丁目です。次は市民文化会館右
車内事故防止のため扉が開くまでそのままでお待ちください。豊田会館入り口です。発車します。お捕まりください。保健所前です。車内事故防止のため扉が開くまでそのままでお待ちください。こんにちは、おめでー。発車します。お捕まりください。次は、横川に。インプラント治療なら、高田市のクリニック。小木公園に出る時、0分です。お降りの際は、お足元にご注意ください。次は武蔵野検察所前、目のことならゆかりバス科へどうぞ。東京都シルバーバスをご利用のお客様にお願いします。乗務員に件名をはっきりお見せください。
終点、板垣北口です。忘れ物、落とし物ございますよ。注意ください。